ベルメジンの藤原です。本日もオンラインストアにアップされる商品をご紹介いたします。ご購入はオンラインストアのみになっております。ご了承ください。お問い合わせはベルメジンウェブストアの方にお願いします。これからご紹介する商品は、10月2日、夜の21時にアップされる商品になります。よろしくお願いします。詳しくは、下の概要欄の方に貼ってますので、そちらの方チェックしてみてください。それでは T シャツから。はい、ミッキー T シャツです。よくあるねミッキーとちょっと違う感じですね。この蛍光色のミッキー非常に可愛いですね。はい、こちら一応ボディ XL 表記、はい、100% コットンですね。で黒がね少し色あせてますが、はい、XL 着丈もね短いので幅今っぽく着れると思います。まあね、あまりこう見かけないミッキーと言いますか、ちょっと顔出て可愛いですね。はい、こちら5800円に消費税です。続いてこちらがスポーツウェア、はい、こちら古いですね。サイズラージ表記 100% オート、はい、まあデルタデルタデルタのこうラバープリントです。黒の、はい、ちょっとねこの、きなりのボディといいますか、はい、ラージボディ自分がちょうどジャストサイズです、はい、もう雰囲気ね抜群にいいと思います、はい、ちょっとねこの襟元、はい、ここダメージがありますが、まあ、雰囲気いいと思います。こちらで6800円に消費税ですね。はい、続いてもウォーター、ちょっと瓶ですね。はい、こちら染み込みのプリントです。はい、こちらフルーツオブザルームの、ラージボディですかね。はい、ちょっと古いボディですね。少し縮んでます。僕が多分ジャストサイズですね。白ボディ、はい、後ろは無地で前染み込み、まあ、プリントねインパクトあって可愛いと思います。こちら5800円に消費税ですね。続いてチャンピオン、はい、青の刺繍タグのラージエクストラージボディです。はい、定番のロートルダム、はい、ただグレーのこの霜降り状態非常にいいですね。はい、ラバープリント後ろ無地で、はい、ちょっと着丈はねありますが XL ボディ、こちらで5800円に消費税です。はい、ちょっと可愛いプリントです。こちらフルーツオブザルームのエクストララージ、はい、白ボディ、まあ黒のラバープリントなんですが、ちょっとね、可愛いハートついて、まあ、若干エロっぽく見えますが、はい、XL ボディちょっとゆったりします。はい、白ボディで、まあプリント可愛いですね。こちら6800円に消費税です。続いてバナリパですね。はい、こちら、表記がねちょっと見えないんですが M サイズぐらいだと思います。はい、もうこのバナリパのね定番のマーク、バックはトラですね。状態はねいいです。はい、ミディアムぐらいなんで僕はちょっと小さいんですが、はい、状態は非常にいいですね。こちら9800円に消費税です。続いて、はい、こちらロンティーですが、はい、サイズミディアム表記、はい、ちょっとねこのハイネックのパターンのボーダーです。はい、ミディアムちょっとね僕は小さいんですが、このね赤コンボーダー可愛いと思います。まあ、ハイネックこのねネックも、まあ、これからね秋口この辺のボーダー着てでジージャン羽織ってもかっこいいかな。ロンティーもねなかなか状態このボーダーティーもいいのがないので、はい、こちら5800円に消費税ですね。はい、続いてこちらヘインズボディのビーフィー、はい、ミディアムサイズ、はい、パラマウント映画配給会社ですね。もうこれも有名です。白ボディちょっと珍しいのかな、はい、ミディアムサイズ僕がジャストサイズです。後ろは無地で状態いいですね。はい、これもねやっぱインパクトあって可愛いです。こちら9800円に消費税ですね。続いてこちらも同じくなんですがフルーツオブザルームのラージボディ、はい、こちらネイビーです。ここにね少しだけちょっと赤いシミがあるんですが、はい、あとはもう問題ないですね。ネイビーこちらも同じパターンで、はい、ラージ僕サイズです。少しこのね色あせ感も雰囲気いいと思います。
こちらも9800円に消費税ですね。はい、続いてこちらが、同じくヘインズビーフィーですね、ラージサイズ、はい、ボーズ、はい、もうこれもね有名です、チャンピオンボディのもねあるんですが、これはねヘインズボディです、サイズラージ、ちょっと僕がねゆったりめで切れていいサイズ感です。お雰囲気ね抜群にいいと思います。こちらで7800円に消費税ですね。続いて MTB、 タグも MTB ですね、はい、サイズがラージサイズ、はい、霜降りグレーで、はい、胸元 MTB と、はい、後ろ、はい、これもね可愛いですね。プリント少しねこうちょっとフェードされてる感じが雰囲気いいと思います。92年 MTB、はい、ラージサイズ、僕がねちょうどいいサイズです。でこちらで9800円に消費税ですね。はい、続いて映画 T シャツですね。こちらが、タグちょっと切れてますけど、ラージサイズですかね、はい、100箱と白ボディ、スターウォーズです、エピソード1、はい、ちょっとねこうペンキっぽいのが飛んでるのが雰囲気またいいと思います。はい、ラージボディ、僕はねちょうどいいサイズです。バックは無地で、はい、まあ、前にねこれだけドンとあるとプリント可愛いですね。はい、スターウォーズ、こちら9800円に消費税です。はい、続いて定番、こちらもウッドストック、サイズがエクストララージですね、黒ボディ、はい、ドンとインパクトあります、はい、ウッドストック、そして後ろ、はい、大体ねバックプリント入ってますね。この自体かっこいいです、ステンシルっぽくて。94年、はい、黒ボディ、エクストララージちょっとゆったりめです。こちらで9800円に消費税ですね。はい、続いて長袖のシャツです、ラルフローレン、はい、こちらサイズラージサイズ、はい、黒白チェック、ボタンダウンですね、はい、このラージはね若干大きめです。僕でもゆったりしますね。でも今っぽくこう着れる感じで、はい、もう定番のボタンダウンなんで形はいいですね。着丈ね少し長めですが、はい、この黒白チェックかっこいいですね。こちらポケットのここにポニーマークあります、はい、こちら5800円に消費税です。続いてボタンダウンのチェックシャツですが、こちらプレイボーイ、いいですね、でガンツ、ブランドのガンツです。こちらボタンダウン、まあね、あのチェックで別にねこう全然プレイボーイっぽくないんですが、はい、サイズ感ね、こちらがラージぐらいですかね、ちょっとサイズ表記がないんですが、16ぐらいあるかなと、ちょっとゆったりめです。まあでもね綺麗な色目ですね、はい、プレイボーイガンツのボタンダウンシャツ、こちらで6800円に消費税です。はい、続いてペンドルトン、サイズ S サイズです、はい、こちらボックスタイプで、このちょっとねクリスマスカラーっぽいんですが、はい、S サイズちょっと小さめです。状態はね非常にいいです。緑ベース、赤黄色、ネイビーですかね、はい、結構色目的にはね暗めですが、はい、ちょっと柄も綺麗ですね、こちらで7800円に消費税です。続いて、スウェットです。こちらボディがちょっともう消えかかってるんですが、50/50の、サイズがミディアムサイズですね、はい、グレーの70年代ぐらいです、50/50で、はい、グレー霜降り黒のねラバープリントです。ちょっと下の方にね少しこう色あせがあるんですが、はい、M サイズ、まあ、なんかねこの上に G ジャン着ていただいたりとかジャケット着てもらってもいいかなと、はい、まあ、グレーのパーカーですね、はい、お手頃な7800円に消費税ですね、はい、続いて、はい、こちらチャンピオン、青の刺繍タグのラージ、ちょっと襟元ねボロボロっときてますが、リバースイブとまた違う形ですね、はい、グレーの、前V、はい、そしてパープルのウィングフット、
ラバープリントです。ラージボディ僕がちょうどいいサイズですね。はい、後ろは無地になります。はい、こちらで7800円に消費税です。はい、一つリバースウィーブ刺繍のエクストララージ、ちょっとねボロ系のリバースウィーブです。はい、ただ黒のね染み込み、これいいですね、このラウンド。はい、ちょっと染みがあったりするんですが、はい、エクストララージちょっとゆったりめです。まあプリントがねいいので、はい、こちらで7800円に消費税です。続いて、はい、派手なんですがナイロン、はい、こちらね、まあ、あのカラーがもう本当に派手なカラーですが、ちょっとワンポケットでねファーストっぽい形です。はい、袖にねこれあのビート入ってます。もしかしたらブラジルのビーかなみたいな、はい、両袖に入ってますね。ちなみに、まあ、派手好きな方ぜひワンポケットでちょっとファーストタイプと言いましょう。はい、こちらね、ジッパーも、はい、CC ですね、50年代あたりでしょうか。はい、こちらで7800円に消費税です。はい、続いて、はい、黒の、キルティングジャケットですね。こちら襟元これ外すとフードが出てきます。はい、裏地がねこう綺麗なねグレーですね。はい、サイズはね、ラージミディアムからラージぐらい、僕がジャストサイズです。まあ、黒のねキルティングいいですね、この波打ってるような状態は非常にいいです。はい、こちらで12,800円に消費ですね。1ニッパー。はい、続いてセーターです。ちょっとタグがね、片方取れかけてるんですが、こちらサイズ44ですね。はい、黒ボディ、まあ、44なんで僕がねちょうどよく着れるサイズです。この頃のニットはちょっと小さめなので、はい、後ろも長リブでいいですね。状態非常にいいです。そして前が B ですね。こちらも緑の結構ね色目的に珍しいと思います。黒ボディのニットでこちら15,800円に消費税ですね。続いて、こちらガンジーセーターですね。はい、ネイビーがね多いんですが、こちら、水色、まあ、ちょっとサイズがね S サイズぐらいです。はい、女性が着てもね、可愛いと思います。はい、少しね縮み感が出てますが、はい、色目程度はいいと思います。こちらガンジーセーターで7,800円に消費税です。はい、フリース1枚パタゴニアの、これも状態いいですね。メンズサイズ M サイズの R3、はい、このねもう素材 R シリーズ、このふかふかの、はい、ちょっと光沢があってね M サイズ、僕はジャストサイズです。これ毎回言うんですけど非常にあったかいです。実用性もね抜群なので、はい、ロンティーかねシャツ着てこれ上羽織だけでも冬は結構これだけでもやっていけます。はい、状態非常にいいと思います。こちらで9,800円に消費税です。はい、続いてパタゴニアの、シェルですね。はい、サイズラージサイズ、はい、濃いめのねパープルと言いますか、ラージ僕はねちょっとゆったりします。はい、中がねメッシュタイプのシェルですね。はい、外身のね状態はいいと思います。うん、まあ、これからの時期ねちょうど少し軽く夜羽織ってもね使えると思います。こちら15,800円に消費税ですね。続いてGジャンです。はい、リーバイス、はい、70705、はい、22と書いてます。ボーイズですね。はい、メンズの34から6ぐらいですかね。はい、オレンジタブのビッグになります。はい、袖もねこうスナップタイプで、ちょっとね前もスナップです。はい、ちょっとさすがに僕は小さいんですが、普通のねサードよりちょっと形がね、ここのね後ろのスナップとかはないです。ここちょっとだけダメージあるんですが、色味インディコ使っていい色目です。はい、ちょっとね普通のサードと、まあ、スナップだったりとか違うなってところが
いいと思います、はい、でこちらで15,800円に消費税ですね、はい、続いてもリーバイスです、はい、こちらがこのデカパッチ、はい、ボンと、はい、まあ随分でかいですね。サイズがですねこちら XL 表記、はい、もうねこういわゆるケミカルウォッシュのちょっとこのフライトジャケットの A2 みたいな形ですね、はい、レザーの襟はコーディロイです、はい、そしてオレンジタブ。 XL ですけどそんなねすごい大きいわけじゃないですね。僕はねちょうどいいサイズぐらいです。後ろも、まあ、こういったねケミカルウォッシュ、まあ、形的には珍しいですし、はい、ちょっと今っぽいかなと、はい、でこちらで9,800円に消費税です、はい、続いてリーのストームライダー、はい、こちらもね4ポケタイプなんで、まあ、リーバイスのねあの4ポケのジャケットとかと似てる年代でしょう。80年代あたりですね、はい、裏がブランケット付きで縦の、ね、ボーダーなので、まあ、こういうのでね年代 80s だなっての分かります。サイズがね40ぐらい、はい、自分はねちょっとぴったりです。まあ色目的にもねデニムの色合いとか、はい、まあ、80年代らしい色目ですね。状態はいいと思います。こちらで7,800円に消費税です。はい、続いてリーバイスのボアジャケット、はい、サイズ46、はい、でかいです。いいですね、はい、ボアジャケも大きめで着て可愛いと思います、はい、状態いいと思います雰囲気と、はい、大きめでこちら12,800円に消費税ですね。続いて、ブーツいきます、ドクターマージン、はい、まあ、結構で、ね、綺麗なエンジですね、はい、こちらサイズイングランド製で UK9 ですね。でソールの、ね、状態も全然綺麗です。かかともそんな減ってないですね。少しねここにシワが寄ってるぐらいです、はい、こちらで9,800円に消費税です。続いて、こちらもマーチンでいわゆるテンホールですね、はい、こちらもちょっとね濃いめのエンジ、少しねユーズとかありますが、はい、こちらねちょっと中の、ね、サイズ表記が消えてしまってて、測って大体 UK8 ぐらいですね。ソールもまあ少しかかとがちょっと減ってますが全然まだ綺麗な状態です。逆にね少し味が出てて、はい、で紐がねちょっとこう違う紐がついてますが、あのマーチンのね細い紐に変えても、はい、かっこいいと思います。こちら15,800円に消費税ですね。続いてパンツいきます。はい、定番ベーカーです。はい、こちらサイズ表記3429、いいサイズですね、はい、こちら実寸がね3329です、はい、僕が多分これねちょっとゆったり腰で落とせます。でオリジナルで29っていうのはねいいですね。シルエットちょっとこう細身です。非常に形いいと思いますね。後ろも状態いいですね、はい、こちらベーカー7800円に消費税です。はい、続いてベトナム、こちらスモールレギュラーですね。こちらも状態いいです。リップストップタイプなんですが、実寸でねだいたい今3131ぐらい、状態非常にいいですね。だいたいこう色あせてたり多いんですが、はい、もう完全ノーダメージです、はい、デッドストックではないんですが、もうかなり状態まだ全然色濃いですね。グリーンの、こちらで9,800円に消費税です。続いてこちらがグリーンリーフですね。同じベトナムの、はい、サイズスモールショートですかね、はい、ちょっと上までガッと入っちゃってますが、いいサイズですね。スモールショート、今の僕だったらスモール入るかもしれません、はい、実寸がですね一応3128、うん、裾もねオリジナルです。紐も残ってます、はい、こちらもねちょっとね見た目の色目の状態非常にですよ、ちょっと小穴があります、はい、まあ、このぐらいは許してあげてください、はい、
これだけでやっぱ綺麗なのなかなか出ないんで、はい、それでお値段7800円に消費税です。はい、続いて、US アーミーチノ、はい、50sぐらいですね、はい、こちらジッパー、こちらもね本当色目見ていただくと色濃いので、はい、いかに状態がいいかということですね。はい、こちら中の表記3632と書いてます。はい、裾はねちょっと、上げられてます。実寸3628、はい、まあ、逆にね下上げてくれてるので、長さ的にも合わせやすい。ちょっとねこう白いステッチで上がってるんで、ここはねもしあれだったら、上げ直してもらってもいいかなと思います。ただ状態非常にいいです。はい、こちら、はい、ミリタリータグも残ってますね。こちらで12,800円に消費税です。はい、続いて定番ブラックジーンズ501の USA 製、はい、サイズが3330表記、ゴールデンサイズですね。はい、僕がぴったりのサイズです。3330、はい、こちらまだね色も黒く残ってますし、はい、この裏黒のタイプです。はい、こちらで7800円に消費税ですね。はい、続いてこちら505、はい、ジッパーです。まあ色目いいですね。ひげがうっすら出てて、はい、こちらパッチ表記が2932、実寸もそのままです。はい、もう色目これね女性が履いてもいいと思います。はい、色目ねここ縦プリーツが入ってるのも雰囲気いいですし、後ろも状態いいですね。こちらで7800円に消費税です。続いて、まあ、パッと見ねもう本当にちょっとヴィンテージ感出てます。こちらも USA 製の501 3332表記、はい、後ろの色の雰囲気もいいです。これもねレギュラーティー型しますけど USA 製のですけど、色目ひげ、はい、サイドの当たり非常にいいです。もう文句言うのは言いようないですね。なかなかこうね USA 製のこの、90年代とかねこう綺麗に落ちてるの少ないです。はい、こちらで9800円に消費ですね。安い気がしますね。はい、続いてこちらがヴィンテージです。505シングル、はい、いわゆる66のあたりですね。ジッパー、はい、505、パッチ2830、はい、これはねぜひ女性に買ってほしいなと、はい、シングルステッチです。サイド耳はついてないです。はい、裾もオリジナルで当たり出てますし、うっすらひげと色目もね合わせやすい色目ですね。女性がねちょっとシルエットよく履いて、まあ少しロールアップして履いても可愛いと思います。ぜひねヒールとかで合わせてほしいですね。こちら505の、シングルステッチ、はい、25,800円に消費税ですね。25%。はい、そして最後に501ダブル X、はい、後ろですね、ベッドレッドループオフセットです。はい、赤玉がね若干こう削れてしまってますが、今の実寸サブ633 36-33、中はカッパーですね。はい、そしてこちら、うーん、足長 R ではないですね。はい、すいません、最近僕もね老眼がちょっとね見づらくなってきました。はい、ただデニムの色はバッチリ見えます。はい、これ見ていただければもうひげバッチリです。はい、内側の内股もね特にダメージはないです。はい、3633が実寸なので、おそらくねパッチ表記、レザーパッチですね、38-36 3836、今縮んでサブ633です。はい、まあ、ちょっとね身長ある方、はい、当たりもね綺麗に出てます。ここにちっちゃくね膝当たりリペアは入ってたりとか、ポケット口若干リペア入ってます。でも綺麗に直してます。
もうね、遠くから見るとこのヒゲ、はい、後ろのね、蜂の巣はそんなすごい激しくは入ってないですけど、もう全体的にいい色ですね、はい、特に大きいダメージもないので、はい、こちら 501WX レザーパッチ3633で228,000に生じです。22%ですね、はい、サイズ合う方ぜひ、はい、本日の紹介は以上になります。今日のですねブログの方で、10月10日の、Gジャンの本の発売と、あと Gジャンの販売方法について報告がありましたが、同じように10月10日ヴィンテージの、Gジャンも今集めております。大放出できるように、頑張って集めておりますので、何かありましたらお店の方にお問い合わせよろしくお願いします。